見ていてくれ。俺が織田家を守るの。かかる火の粉は打ち払わなきゃならない。体を張って主君をお守りするのが家臣の務めです。相変わらずだな、兄上は。私の命は信長様と共にある。もし俺のせいでお前が命を落としたら、俺は一生自分を責め苛むぞ。胸が痛むのです。こんなこと今まで一度もなかったのに。信長様、しんがりは任せて引いてください。一度発した言葉は時として相手に突き刺さります。もっと楽におなりなさい。絆などに縛られずに。兄上にとって一番大事なものは一体何なのですか。私がおります。いついかなる時も。歴史の裏側に秘められた織田信長素顔の物語。テレビアニメ古潮記若き信長2019年7月より放送開始。